こんにちは。俺のタイヤ交換です。今回もタイヤ交換。今回はですね、18インチ、のタイヤ、この BS ですね。バトルクロス X20 のタイヤ交換をしていきたいと思います。100と118インチ。今回もですね、使う道具は手作りのタイヤ交換台。高さこれぐらいですね。この幅は19インチ、18インチにも使える幅にしてあります。こっちは21インチ、フロントタイヤですね、できる幅にしてあります。だからちょっといびつな形ですけど、これを使って、交換していきます。タイヤはこちら。使う道具はですね、またガレージなので、タイヤレバーが2本。で、1012のメガネと虫回しです。では始めていきます。まず茎を抜きます。その間にスピードストッパーを緩めます。いつもながらですね、私はこのナットはね、取ってしまいません。最大限緩むところまで緩めて、置いておきます。こんな感じですね。そして耳を落としますが、これもですね BS ということで結構硬いです。しっかり体重をかけて、よし、しましたね。裏返して、よいしょ。またですね、私の場合はバルブの側からレバーを入れます。手前側はしっかり踏んで上に落とします。そして落としています。あまりこの幅を大きくとっても上がってきませんので、少しずつこちら側の形ですね。軽い3分の2ぐらい押したら、次は反対側に行きます。そうですね、しっかり耳を落として、
リードストップはフリーになりました。こちら側に引き抜いていきます。きません。はい、取れました。洗車をしてあるんですけど、エンデューロマシンですので、やはりドロドロの中を走って、だいぶまだ汚れが残っています。はい、これも標準のチューブですね。標準のチューブですね。エンデューロマシンですが、標準のチューブが入ってました。タイヤ交換といっても向きを変えるだけなので、まあ、ほこり、あと小さい砂利などですね、噛んでることがあるので、それを落として、また踏みます。そうですね、こっち側ですね。バルブの方から先に入れていきます。バルブ穴はここですね。バルブを入れて、抜けないように、抜けない程度にしておきます。バルブが噛んでないことを確認して、バルブチューブですね。はめていきます。硬いですね。
チューブを噛んでしまうことがある。バルブが最後になるように少し空気を入れるんですが、また私の場合はここで虫を入れてしまいます。虫を入れて空気を入れるとね、耳が上がりづらいことあるんですが、予防としまして私はバルブ側をまずしっかり落としちゃいます。そしてリードストッパーの方を手でなるべくですね、上げてしまいます。なぜかと言いますと、バルブ側はですね、空気入れた時に耳上がりやすいんですけど、リードストッパーはやっぱり抑えるものですので上がりづらいんですよね。内側はいいけどブレーキローター側がちょっと上がりづらそうですので、もう一度これで空気入れます。上がってきましたね。まだメーターゲージは上がってます。今で1キロぐらいです。ですが、チューブ噛んでないかどうかの確認のために3キロぐらいはエアを入れます。今で2キロです。耳も上がってますね。2.5 ぐらいいきました。3キロ超えましたね。しかしエアは漏れてませんのでチューブ噛みはしてません。私は走る直前にですね、力圧を見ますので、今回はこのまま入れたまま車両を崩しまま落ちします。リードストッパーを一応確認ですね。耳は上がってます。よし。